私たちが普段見ている太陽の光は8分19秒前のもの。日本の歯医者の数はコンビニの数より多い。くしゃみをするとき無意識で目を閉じるのは、目を開けたままくしゃみをすると眼球が飛び出る可能性があるから。夏目漱石の脳はエタノールにつけられた状態で東京大学医学部に保管されている。